皆さんこんにちは、こんばんは。これがベスト32をかけた試合の、最後のセットですね。なんと一番奥の打席にはもう皆さんご存知のデシャンボー選手。もし知らない方いたらちょっと軽くちょっとね補足させていただくと、よくタイガー・ウッズとか、日本でいうと松山選手とかが戦っている、PGA ツアーっていうもう世界最高峰のゴルフのツアーがあるんですけれども、それでなんと今世界7位、もう松山選手が15位ぐらいだったと思うから、それよりも上の本当にすごいで、世界最高峰のメジャー大会全米オープンでも優勝している、もう本当にトッププロなんです。もうなんか試合会場に、僕がその PGA ツアーの試合会場を見に行くと、もう握手なんかできない、話すこともできない、写真撮ることもできないぐらいのスーパースターがなんと世界ドラコン選手権にも挑戦してるんですよ。でちなみにこれ今ね、僕ね吠えましたね。もう気合い入れてました。もう負けられないっつって、もう本当にみんな全力、もうなんかこう、もう僕本当にすごいもう楽しくて、もう幸せなのが、こんな大の大人がもう本当にもう少年のようにっていうか、もう本当に男と男のもうガチンコ対決なんです。もう誰がボールを一番遠くに飛ばせるか、みんなもう負けたくない、もう俺が一番だ、勝ちたいっつって、もうその闘志をむき出しにするところがもうね、僕すごい大好きで、本当になんかこう他の選手も必死に戦ってるところが本当にもうテンションが上がって、もう興奮しました。もうちょっと話それちゃったけども、そうデシャンボー選手っていうすごい選手がいて、その選手が初挑戦世界のドラコン選手権で、なんともうなんか多分周りの予想を覆すというか、もうトップ通過みたいな、もう本当に彼はジェントルマンだし、もうね生で見るとめちゃくちゃイケメンでムキムキだし、ゴルフ上手くて飛ぶっていうのも本当スーパーマンです。本当僕からしたら。で今最初に載せた動画は一緒に行った選手の方が撮ってくれた、すごい臨場感のある、本当にもう観客席の目線から撮っていただいた動画だったので、ちょっとそれを味わっていただきたくて最初に載せました。で今から載せるのはPLDA の公式 YouTube の動画です。でこの後ろの定点カメラから見れます。で本当にこの一応ちょっと今僕の左側のブライソン・デシャンボー、名前がねもう本当に海外の名前の人に出たりするからね、すぐ間違えちゃう。で僕の左のデシャンボー選手はちょっと先ほど説明したんですけど、僕の右側半袖短パンで身長2メートルぐらいあります。でこの半袖短パンのマーティン・ボグマイヤーっていう選手がいるんですけど、ドイツの選手なんですけども、この選手はねあんまりゴルフとかドラコンやらない人はね多分まだ聞いたことないと思うんですけど、もう世界最高初速を多分叩き出してるんですよ、確か。もし最高1位じゃなくても多分2位ぐらい、本当にもうすごいボール初速、打ち出していく瞬間のボールのスピードが世界トップクラスなんですけども、ここでまた面白いのが、この結果ね、どうしようかな、このまま見ながら楽しんでもらうかと思ったんですけど、せっかくちょっと僕解説してるので先に言うと、デシャンボー選手がこの試合1位取るんです。328ヤードで僕が327ヤード、いいボールいったけど、やっぱ風の力もあってあまりいきませんでした。でそのさっき言った世界最高初速って言ったマーティン・ボグマイヤー選手、半袖短パンのめっちゃスタイルですね。この選手も327で僕と2位タイだったんですね。本当にこれってもう面白いなと思うのが、風の力って本当にすごいなと思って。でねおそらくなんですけど、マーティン・ボグマイヤー選手はもう何しても飛ぶから、アゲンスト対策を意外としてなかったので、
球が吹き上がってなんかもう真上に飛んでってる感じです。ナイスショットしてるのがで距離が伸びなくて、逆に言うとフォローは恐ろしく飛びます。球が少し吹き上がりながらもう全然フォローの風と一緒に乗っちゃって落ちてこないっていう。で僕は絶対この試合中絶対アゲンストの風吹くと思ってもう日本でずっとね対策してたんですよ。世界選手権の時に1回か2回絶対アゲンストの風が吹くと思って準備してました。日本のドラコン界でも本当にもうトップクラスに君臨する三隅直人選手という方がいるんですけれども、その方がいつもねアゲンスト吹くとすごい中弾道の強いドローボール打つんですよ。あれ俺も打てるようになれば戦えると思ってね、日本でずっと練習してました。本当に三隅さんありがとうございます。さあ試合終わりましたね。328デシャンボが1位取りました。このセットでもう本当にマジですごいなと思います。で本当に日本から応援してくださった皆様本当にありがとうございます。明日以降も頑張るので応援のほどよろしくお願いします。世界のトッププレイヤーたちと戦えて本当にもう幸せで、こんなにたくさんの方に見ていただいてタイガーって呼んでいただけて、明日も頑張ってきます。